事故の忍び、お待ちしていました。さあ、お米をどうぞ。ほう。豊穣を。礼を言う。はい。お米は大事。しっかり噛んで食べてくださいね。 死者が死ねぬ。さあ、死者があるとどこへ行く。
カゴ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 カ
あんたはまともなお人だよ。あんた、何か聞きたいことがあるのかい？ただ、すまねえが、ほら、このままカゴかぶったままでいさせてくれ。この村はどうなっている？オラにもよくわからねえ。気づいたみんなおかしくなっちまってた。オラもずっと頭がぼーっとしていたんだけども、ゲーゲー吐いたら目が覚めたんだ。喉が渇いて、たくさんお酒を飲んだからな。きっとそれで吐いちまったんだ。神主様が時々お酒を振る舞ってくださるんだ。ただな、お酒を飲むと喉が渇いちまう。酒だるはすぐ空になる。仕方なく皆池や川の水をすするんだけどな、飲めば飲むほど喉が渇く。喉が渇いて渇いてたまらなくなるだ。この村の者たちどうなっている？わからねえ。ただみんな火を怖がる。頭がぼーっとしてるときはオラもそうだった。あのなかなか消えない火、今思い出してもゾッとする。消えない火。漁師の犬彦のやつが松ヤニを燃やして家に立てこもってたんだ。あいつの松ヤニは長く燃えるからな、まったく忌々しい。犬彦は村の鼻つまみ者だ。獣の肉など食いやがる。だから神主様もあいつにはお酒をあげないのさ。その犬彦の家はどこだ？池の向こう側さ、どん詰まりに犬彦の家がある。神主とは？神主様はこの村で一番偉いお人だ。川沿いに遡った先、水源に近いお社にいらっしゃるぞ。神主様はおっしゃってた。皆で都人になろうぞってな。お酒をたくさん飲めば都人になれるってさ。ん？都人ってなんだろうな。そうかい、行っちまうのかい。オラはここでカゴにこもってるよ。辛抱せねば。
あの調べに気を取られ不覚を取り回した。ああ仕方聞こえる。きっとこの先にあの女僧侶が。やはりわしを待っておったのじゃな。なぜ泣く？悲しいのです。何が悲しい？今頃はサクザ様どこにどうしてございましょう。それがわからぬのが悲しいのです。会えずともせめて知りたい。なれど頼りを出しても帰ってこぬ。誰も居場所を教えてくれぬ。ねえ御仁、サクザ様はいずこですか？知らぬ。あなたも嘘つき。どうしてみんな隠すのですか？くれた。そこにいるのですね。そこにおるのは忍び殿か。忍び殿には礼を申さねば。礼だと？あの女僧侶を連れてきてくださったであろう。ついさっきわしをなでながら
調べを聞かせてくれた。今までとは違う子守歌のような安らかで温かい調べじゃ。奏でながらこう言うてくれた。よく来てくれましたねと。やはりわしを呼んでおったのじゃな。忍び殿、これをもらってくだされ。わしはもう眠いのだ。何をしている？どうじゃ？おお、よいぞ。
溶けてきたぞ。いやが足りぬ。なみなみ次や次へ。さあさあ皆の衆、さあさあ飲め飲め、振る舞い酒ぞ。さあさあ皆で都人に、ああ同感松座にお加えください。狼殿、ではまた。